明るい光でくしゃみ。光くしゃみ反射の理由。晴れた日に外に出た瞬間、眩しさで急にくしゃみが出ることはありませんか？なんと日本人のおよそ 25% がこの光くしゃみ反射を持っていると言われています。強い光が目に入ると瞳孔を閉じる反射が起こりますが、その刺激が鼻の神経にも伝わり、鼻粘膜がムズムズ、つまり眩しさでくしゃみ中枢がノックされるような仕組みなんです。つまり光でくしゃみが出たら、隣にいる人と無意識に仲良くなりたい合図かも。確かに仲のいい友達や家族のそばだと起こりやすいとも言われています。